今日のお題はカリンだよ。カリンってよく人の名前で見る気がするよね。今回はその名前の元ともされる植物の方をやっていくよ。それじゃあ説明していくね。カリンはバラ科カリン属の落葉症候木だよ。原産は中国東部だね。名前の由来は双葉が北のカリンにも米が似ているところからカリンと名付けられているんだ。ちなみに漢字では合格よ。この漢字はよく名前で見るよね。実はこのカリンの花言葉には法令と唯一の恋というものがあって、法令というのは豊かで美しく麗しいことという意味をしているんだ。このことから名前によく使われているんだって。実際カリンはピンクの美しい花に新緑や紅葉を楽しめて、さらに大きくて梅や桃にも似た甘い香りの果実がなることなどから法令という言葉はぴったりな気がするよ。そんな理由があったんだ。名前としてよく使われているのも納得の理由だね。